フィリッポ・ディ・ボルボイ・コール・ドゥ・エ・シチリエは、両シチリア王国の旧統治者カモン・ブルボン・シチリア家の子孫。両シチリア王フェルディナンド二世の孫にあたる。全名は、フィリッポ・マリー・アルフォンソ・アントーニオ・フェルディナンド、フランシスコ・ディ・パウラ・ルドビーコ・エンリコ・アルベルト・タッテオ、フランチェスコ・サベリオ・ウベルト。最後の両シチリア王フランチェスコ二世のイボテカゼルタ・ハク・アルフォンソと、その妻で、 トラーパニ博の娘であるマリーア・アントニエッタの間の第十子、ムツオとして生まれた。1916年1月12日にヌイーシュルセーヌにおいてバンドを向こう、エマニュエルの娘マリー・ルイーズ・ドルレアンと結婚したが、1925年に離婚した。1927年1月10日にパリにおいてオデット・ラボリと再婚した。 最初の妻ルイーズ・ドルレアンとの間に息子を一人、儲けた。ありがとうございます。